もも鍛えるので、はい、で先にちょっと予想があってからこうやって刺激してます。それで動かしてから、そう閉じる、開く、軽くですね、で内転筋を使いやすくして、あんまりこの上の方の内転筋ってちょっと使いづらいですよね。締めて締めて締めて、で寝かけるとまだ動いてる、まだ動いてる。なんかおかしい。足がまだ動いてます。まだ動いてる。残像みたいな。残像みたいな。はい、バニラヤさん、よろしくお願いします。お願いします。前回からどうですか？前回トレーニングして筋肉痛とか来ました？あの、ポジティブとネガティブのトレーニングで、その後3日間。うんうん。もうこの背面が筋肉痛でした。だいぶいいですね。めっちゃ追い込めた感じ。次の日階段登れなくて階段が上がれないぐらいの筋肉痛が来たってことですね。そう、やばいやばい。めっちゃ良かったですあれ。じゃあちょっと今までにないぐらい効いたってことで。そうそう、はい、お尻が変わってきた感覚がありますよね。そう、なんかこのスパッツを久々に履いたんですけど、はい、うんうん、ここが前、はい、なんかお尻の上を鍛えたいなと思ってて、はい、ここが何にもなかったんですけど、うん、力を入れると力入るようになりました。力が入るようになりました。いいですね、うん。最初に何も力が入らなかったところに意識が向いて、はい、で筋力トレーニングみたいになったと思うんですね、うん。前回のうつ伏せというか四つん這いで足を天井に向かって蹴る、うんうん、蹴り上げる動作、はい、そうですね、はい、で。その動作でそこの部分が鍛わるんですけども、うん、そこがまず筋力が上がったと思いますね。で筋力が上がって、そこからまた筋肉が増えていくってことになってくるので、しっかりそこも筋力上げて筋肉増やして、はい、でお尻を引き上げていきたいと思いますので、はい、はい、よろしくお願いしま す。でまた足痩せトレーニングを重点的にいきたいと思いますので、はい、はい、頑張りましょう。はい、ワンツートライアングル。最初は優しめから入るので、はい、でお尻浮かしてください、はい、でこのまま押しますよ、はい、Came back and turned it late out. I know it's trying to face the things that hurt me so much. Sometimes I feel the loneliness inside me. バニラヤさん、めちゃめちゃきつそうですね。めちゃめちゃきつそうというか、めちゃくちゃ楽しそうだった。途中ね、ヨガマットを掴んで出産するみたいになってましたけど。私ヨガマットを掴んだの初めてです。ここぐちゃぐちゃになってるの。握りしめるものが強いですね。そうそう、ほら足だけ別の人みたいになってた。ちょっと今日ね、またネガティブトレーニングとポジティブトレーニングを混ぜてやってますけど、それがちょっときつかったですよね。いい感じに追い込めてるっていう感じかな。そうです、なんかもう新境地、新しいところにたどり着きそうですか。新しいところに。なので足痩せのために足を重点的に、足とお尻ですね、鍛えていきましょう。いいですか？はい。おお。こうして傾けてずっと、ね、上げ下げします。まず予動です。シュッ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 と
もう少し後ろ、スッと、そう、でグッと、で、ここ、向きます。あシュッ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 。あなんかね、中臀筋もついてきた気がするんです。でもだいぶついてますよ。本当ですか？すごい力入るの。もうなんか前全然分かんなかったのに。で、ここから深く、せーの、1、2、3、4、5。OK。 この反対行きましょう。痛い。で、まだ上げ下げしてください。シュッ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 と。しかばねタイム。生きてますか？やばい、こんな世界があるなんて。こんな世界があるなんて。もう立ち上がるのも。なんかいつも以上に今日追い込めてる感じしますね。すごい、ここね、今ね。パンパンなんですよ。だいぶね、中臀筋のところがパンプアップしてると思うので。やばい。もう自分で触っても分かるぐらい膨らんでますよね。そこに血液が集まってるので。こっちも、うんうん。でもちょっと嬉しくないですか、そういうのパンプアップするのって。嬉しいですけど。あ、帰り運転できるかなっていう心配もあるかもしれないけど。手は動くから大丈夫。ブレーキが踏めれば大丈夫ですね。アクセル踏めなかったら進めないけど。すごい先生、すごい。こんなことができるの。すごい、なんかマシントレーニングとかじゃ絶対できない。あ、マシンじゃ無理ですね。うん、自重ならではですので。すごいです。自重というか僕の負荷ですけど。そう、鈴トレならではです。すごいです、ね。ちょっとこうやってしっかりね、あの未知の世界に飛び込んで追い込んでいきたいと思いますので。はい、はい、じゃあ次行きましょう。はい、はい、今度反対いきますよ。反対いきません。そんな弱々しい声出せましたけど。もっと力強い人のイメージだったんですよ。できませんって。そんな弱い声初めて聞いた。弱音。すごい力強いお母さんっていうイメージだったので。やばい。いい感じ、そこなら OK。 そこなら OK。 ほら、ほら。もっとする、もっとする。はい、1、2、3、4、5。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 ここも、せーの、1、2、3、4、5。1、2、3、4、5。はい、ポッシュ、せーの、1、蹴り上げて、2、
3、4、5、もっと、6、8、9、10、ネガティブ、線を耐えて、せーの、1、2、3、1、2、3、上げて、1、2、3、4、5、ネガティブ、1、2、3、もう一回、せーの、上げて、1、2、もっと遠慮なく、まだ遠慮してる、遠慮してる、1、2、3、4、5、1、2、3、1、2、3、1、2、3、1、2、3、1、2、3、4、5、6、7、7、7、7、8、8、8、9、10、1、2、3、1、2、3、1、2、3、1、2、3、1、2、3、4、5、OK! マヤさん、お疲れ様です。途中、規制を発してましたけど、大丈夫でした？動物ナンバー2です。もうここに、近場寝たいです。はい、どうぞ。もう全身にもできませんと思います。もう背中にできませんって書いてありますもん、お前。はい、もういっぱい書いておいてください。よし、じゃあ行きましょう。おぉ声はオーだけど、言葉はオーって言ってるけど、体がついてきてない。うん、動かない。それで動かしてください。そう、閉じる、開く、軽くでいいですよ。そうそう。余動だから。余動だから。そう、本気でやらなくても。恐怖しかない。余動。で内転筋を使いやすくして、あんまりこの上の方の内転筋ってちょっと使いづらいですよね。そう、でもなんかそこを鍛えたらメリハリがある足になるのかなと思って。うん、っって足の付け根からずっと引っ張ってくれるか。そうなんだ。そこを。このうわそこつけたい。これピンポイントで触ると結構痛かったりするんですよ、ね。はい。でこれでぐーっと閉じる。そう。でこのそう肩こりってやつする。そこ私使ったことあるのかな。はい、こっち。そう。内転筋ですねこれ。後でゴムついてる。よし。で。いきますよ。で、最初開いてください。はい、ここから閉じます。せーの。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。もう一回。1、2、3、4、5、もっと。6、7、8、9、10。はい、開いて。緩めて。緩めてない。緩めれない。せーの。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。まあ、緩めて。緩めながらちゃってる。緩める。1、2、3、4、魔法にかかってる。催眠術かかってるね。ひたすら閉じる。閉じる、閉じる、閉じる、閉じる。先生の声が聞こえない。もうずっと力入ったままね。3、4、5、6、7、8、9、10。もう一回。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。もう一回。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、もっと、10、最後、10って締め切って、そう、ゆー、はい、開いて、開いて、せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、もう一回、1、2、3、4、5、6、7、8、9、で、10って締めて、締めて、締めて、で、ネガティブ、うわー
もう一回いきます。緩めて。目が覚めました。緩めて、緩めて、緩めて。せーの。1、2、3、4、5、6、7、8。もっともっと、8、9。もっともっと締めて、もっと、全力、全力、全力。9、10。ネガティブトレーニング。あーもう一回、せーの。1、2、3、4、5、6。腕相撲で負けてる気がするけど。そう悔しいはい、締めて締めて、ギュッと締めて、最後も閉じ込めて、左が弱い、左が弱い、左が休んでる、今度右がサボってる、右がサボってる、両方、そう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 、いい感じ、もっと締めて、もっと締めて、せーの、あーはい、もう一回、1、2、3、4、あー痛い、右が休んでる、右が休んでる、左もっと、左もっと、そんなもんじゃない、そんなもんじゃない、最後まで締めて、最後まで締めて。最後まで締め切って締め切って、せーの、よいしょ、オッケー、お疲れ様です。まだ動いてる、まだ動いてる、なんかおかしい、足がまだ動いてます、まだ動いてる、残像みたいな感じ、残像みたいな、筋肉がちょっと痙攣を起こしてますね。まだトレーニングしてますね、やめれてないなのでちょっと今日はね、しっかり追い込めたと思いますので、こうやって足痩せで変化をまた見ていきましょう。そう、うちも頑張りたいです。頑張りましょう、はい、声が弱々しいけど大丈夫ですか。お お疲れ様でした。ありがとうございます。